高卒、大卒、マーチ、カンカン同率。現在日本では学歴というものを崇拝し、様々な呼び名を使って同年代間での立ち位置を明確にする。毎年一定の年齢に達するとその呼び名の一員になるために、多くの若者が必死になって努力をする。文化が存在する。どうもこんばんは、ピエロです。今回は学歴についてお話しようと思います。皆さんは学歴ってどういう意味を持つと思いますか？日本に限らず、アメリカ、インド、韓国でも社会というフィールドに立つと、なぜか学歴というものが影響力を持つ。なぜ学歴は影響力を持つのか。今回はその問いに対して、洗脳されてきたからとか、賢さを一目で判断できるからとか、そんな漠然とした回答をするわけではなく、明らかな本質をお話ししようと思います。そして最後に、なぜ学校というものがこれだけ普及し、莫大なお金を稼ぐ市場となったのか。今回は皆さんが今まで疑問を抱き、そして今もなお知らされていない学問を学ぶ本当の理由、その真実をお話ししようと思います。将来絶対に使わないのになぜ、こんなにお金がかかるのはなぜ、学校に関する今まで抱いてきた不信感、その全ての解がこの動画にあります。先日29日参院予算委員会にて、蓮舫議員が高卒というワードを使って学歴差別をしたとしてツイッターで炎上。蓮舫氏に学歴差別だと批判が集中しました。実際どのような場面でその言葉を発したのか振り返ってみましょう。先日コロナ支援に関しての質疑の中、蓮舫氏は安倍首相に向かい、もっと給付金を拡大するべきだと学生を例に取り上げ猛反論しました。その内容がこちらです。支給要件が狭すぎる、バイトだけで生活している学生がバイトを切られ、家賃が払えなくて奨学金負担があって、帰省するなと言われて、このままでは大学を辞めなくてはいけない、持続化給付金の個人事業主等の枠に入れてあげればいいんじゃないか、学校を辞めたら生活も成り立たない、学校を辞めたら高卒になる、就職はどうなるか、奨学金は返せない、その不安の声にどうして答えられないんですかと、こういった流れで高卒というワードを使ったわけですが、この言葉が学歴差別に当たるとし批判を受けました。しかしどうでしょう、この一連の文脈を見ると決して差別をしているわけではないようです。己のバイトで切り盛りし、学校に行っている苦学生はたくさんおり、その子たちは今バイトができていない、バイトができなければ家賃も学費も払えないので学校を辞めなければいけない、だったら事業主やフリーランスに使っている給付金を拡大して学生に届けるべき。この一連の流れを分かりやすくするため、高卒というワードが使われたわけです。つまり何が言いたいかというと、日本の学生の大多数は大学に進学したいし、大学に在籍していたいし、大学を卒業したいのです。 48.9%。 現在日本の学生支援機構の調査にて、奨学金を受給している学生の割合です。 48.9%。 大学生の2人に1人は借金をしてまで学校に通っているわけです。その上で一人暮らしをすれば、家賃も光熱費も奨学金も友達と付き合う出費も出てくる。それを賄うためバイトにたくさん入って、疲れていようと勉強も頑張って、なんとか4年間を乗り越えようとする。それも全ては王道と呼ばれる道から外れず、大卒という資格を取って安定した給料の得れる職業に就きたいから。高卒、今回の発言により蓮舫氏に批判が集中し、本人が SNS で謝罪するまでに至ったわけですが、先ほど確認したよう事実は明らかで、文脈からも見て取れるよう、蓮舫氏は意図的に差別発言をしたわけではなく、事実は高卒という単語だけが切り取られ、フェイクニュースとして SNS に広まった。それに対して蓮舫氏を嫌いな人たちが中心に批判を書き込み拡散。その第2波は学歴というワードに非常に関心の強い人の心を揺らし、寝言をひねり出させた。実際蓮舫氏の高卒発言に対し、集まった批判の内容は、高卒でもしっかり仕事をしている、学歴が良かったら人間的にすごいのか、大卒と高卒で何が違うんだ、私は高卒だけど月収800万あります、何か、といったような学歴差別への強い嫌悪感を示すものでした。なぜこれほどまでに多くの人が学歴差別に強い嫌悪感を示すのか、答えは明快です。環境により作り出されたうまくいかなかった過去がコンプレックスとして焼き付き、文化がそれを断るごとに呼び起こし、風潮が拡大解釈を起こし反発させる。
我々の社会には社会通念が存在します。大学を出ることは社会的安定を手に入れることをイメージさせ、逆に高卒であることは社会的苦をイメージさせるという、それが事実かどうかは後で確認するとし、それをなんとなく知っている親はとにかく子供だけには将来辛い思いをさせたくないと思い、子供の成績が悪い時や進学がうまくいかない時など焦って将来のお金の話をし、怒って己のエゴを押し通す。そのエゴに添えなかった子供は子供で精神的苦痛をため、それは学歴という一単語に凝縮され、コンプレックスの種として芽吹く。そしてこの出来事はその時だけに終わらず、ことあるごとに何度も呼び起こされるのです。日本の文化によってバイトの面接、インカレサークルの集まり、合コン、就活とその都度学歴を確認され、すごい、普通、といった他人の返しが自分の立ち位置を再確認させ、自分の学歴というものが気づかないうちにトラウマ、触れてほしくない精神的傷として残る。そしてある時ふとこう思う。学歴って本当に意味があるのか。この強い不信感はことあるごとに増し、それを肯定するかのように時代の風潮が反発心を駆り立てる。 YouTube を見れば社会的成功者である堀江貴文さんや小学生 YouTuber ゆたぽんなどが、学校は意味がない、学歴は意味がないと未知の領域である見聞を語り、我々はそれを本質を捉えないまま丸呑みにし、拡大解釈を起こし自分の中で意見を確立する。しかしその意見は本質をついていないがため、ことあるごとに揺らぎ、反発心とコンプレックスの狭間で迷いの生存を続ける。高卒と大卒の何が違うんだと言われれば、最も違うのは生涯獲得賃金です。高卒と大卒とでは生涯獲得賃金が平均して約1億以上違います。厚生労働省が出している賃金構造統計調査によると、学歴、年齢、性を基準に50歳男性の年収を比較したところ、こういう結果が出ました。大学、大学院卒は535万、高専、短大卒は401万、高卒は352万と、平均して大卒と高卒では同じ年齢、同じ性別でも年間約180万、60年間で1億の差が開くことが統計調査で明らかになっています。今コロナ禍でなすすべがない学生が多くいると報じられていますが、もっと具体的に言えば、学費が払えなくて自主退学になると学歴は高卒になる。高卒のまま就活に臨めば、60年のスパンで大卒と比べ1億飛んで800万もの賃金差が出る。コロナ禍の学生は今その分かれ目に立たされている。これまで学歴を批判する理由はコンプレックスにある、大卒と高卒では生涯獲得賃金が違うという既成事実を話してきましたが、結局学歴に関して最も勘違いが多いのはこれです。学歴があってもお金は稼げない、お金を稼ぐためには実力がいる。確かに正しいのですが、ここでピエロが誤解を解きたいのは、高学歴であるということはすなわちそのお金を稼ぐための実力をすでに備えていることを意味するのです。社会通念上、高級な職に就きたいならより良い大学を卒業することが必要とされますよね。でも逆説的に言えばこうも言えるんです。より良い大学を卒業した人たちを高い給料を払ってでもいいから採用したい、そう思う人たちがいる。誰が？大企業が。なぜ？知っているから。何を？高学歴者には社会的に必要な実力がすでに備わっていることを。社会的に必要な実力とは何か。圧倒的なセンス、抜きん出た能力、人並み外れた努力。ピエロが思うところ、社会的に言われる実力とはこの3つのどれかが結果を残すレベルまで行き切っている状態のことを指すと思っています。例えば東大を合格するということは、過去問を見てもらえればわかるよう、暗記と分析と判断力において常人の域をはるかに超えていることがまず大前提なのです。我々がこの東大を合格するというプロジェクトを達成するためには、通常の努力や通常のセンス、通常の能力では運要素以外での達成はまずありえないのです。つまるところ、すでにその東大を出ている学生は結果が出る努力の仕方を知っているか、結果を残すほどセンスがずば抜けているか、結果を残すほど能力が高いか、いずれかであると東大生であるというだけで断定できるのです。
またある社会通念で東大生のくせに何もできないなという典型的な文句がありますが、東大生である理由は何も凡人ができることをそつなくできるから東大生であるのではなく、圧倒的なセンス、抜きん出た能力、人並み外れた努力、このどれかの実力を有しているから東大生であるのです。そしてそのはずの東大生が社会人になって腐っていくのは、この宝石を磨く側にいる大人たちにその能力を引き出す力がないためです。東大生だからすごいのではなく、すごいから東大に入れたのです。もともと大学の起源は福沢諭吉の慶応義塾大学にあり、大学について書かれた学問の勧めは日本中を席巻しました。その内容はお金を稼ぐことは卑しいという当時の固定概念を真っ向から否定した、自分で独立してお金を稼ぐことが生きることの基本、それを大学に学びに来なさいというものでした。そう、これだけ大学が普及した理由はもともと実践的なお金を稼ぐ方法を学べたからなんです。しかしどうでしょう、大学に行っている皆さん、近い将来役に立つお金を稼ぐ方法が学べていますか？もちろん学べていません。なぜか、学校がビジネス経営をしているからです。もともと数学と英語だけだったコンテンツは客からお金を吸い上げるため、家庭科、技術、音楽と様々な理由をつけ増えました。この意味のわからないサービスに対し、子供がこんなの将来使わないじゃんと言えば、大人は意味のわからないざれ事を話し出します。ピエロから言わせれば、もっともらしい理由をつけ増えたこのようなサービスコンテンツは、様々な業界との金銭的つながりや新規雇用の獲得、サービス増加による売り上げアップなど、金儲けに走る学校の動きに過ぎず、子供はその犠牲者です。子供にはいろいろなことを学ばせることが大切と、このビジネスをいくら擁護しても、学問の本来の目的である自分で稼ぎ生きる方法を教えないで、音楽、技術、理科など意味のわからないことばかり教えるがため、子供たちは大人になり毎年2万人自殺し、今国民の4割は貧困状態にある。我々はザレ事を並べる前に出ている結果に目を向けなければいけない。学問はお金を稼ぐために学ぶものであり、学問を学ぶために学問をするというすり替えは非常に残酷なビジネスの仕方です。ピエロから言わせれば、今のほとんどの大学や高校は子供を騙した詐欺ビジネスモデルです。本来学問を学ぶために学問をするくらい意識が高ければ、大学院という場所を別に作るべきなんです。なぜ学校に行っても何も意味がないとホリエモンが言うのか、学問とはお金を稼ぐためのものであると知っているからなんです。それを学べないのに行っても意味がないじゃん、だから学校は意味がないよ、子供ができても入れたくないと発言するのです。最後にこれは差別全般に言えることですが、結局差別意識は弱者にある。少し前、笑ってはいけないシリーズガキの使いで、笑い芸人の浜田さんが顔面黒塗り姿で登場し、それが放送終了後黒人差別だとして大バッシングを受けましたよね。多分純粋にその番組を楽しんでいた多くの視聴者からすれば思いもよらなかったことですが、外国人からしてみればあれは立派な差別だったんです。またアメリカでアメリカ人が日本の着物を着ることは日本への差別に当たることを皆さんはご存知ですか？アメリカでは他国の文化を真似することはご法度であり、アメリカ人が着物を着ることは日本人への差別に当たるのです。しかしそんなことを知らない私たちは、アメリカ人が着物を着ていても何も思いません。それは私たちがそれを差別だと知らないからです。今回の蓮舫氏の話に戻れば、高卒差別だと叫んでいた多くは自分の中に強い差別意識が根付いており、蓮舫氏からすれば一つの事象を説明するために使ったに過ぎない言葉が相手の脳を揺らしたのです。アマちゃんの顔面黒塗りもそうです。差別はもちろんいけないですが、もともと差別など存在しない世界からすれば、差別だと感じる正体は多くの場合自分自身のコンプレックスにあるのです。学歴という名前もわからないビジネスマンが作った固定概念に踊り狂わされるのではなく、逆にそれをどう利用してやるか、自分の人生設計にどう使えるのかを考え、いらないならそれでおしまいなのです。差別も何もただそれだけなんです。